ふと思い立って家の中掃除してって、あらかた綺麗になった時に見覚えのない箱が目の前に現れたんですよね。何の箱やろうな思って、みんなも怖いけど、まあでも中も見たいなみたいな、こう不思議な感情にとらわれて意を決してえいっと思って箱を開けてみたら、ボワワワワワンって、ほんまに効果音付きでボワワワワワンって、もう白い煙が部屋中に広がって魔人出てきたんですよね。どうして封印されシャコがみーちゃんの部屋に、つまり魔人は石崎で石崎は龍一ってこと、もう何が何だかリユニオン、危ない、みんな12月3日は名村造船所に集まれ。次回予告、魔人の煙は浴びると長生き、みんなよろしくね。